はい、今日はね、ソエジマックスさんと吉祥寺でね、ちょっといろいろ会議をしてました。ソエジマックスでーす。どうも皆さん。皆さんって名前、俺のこと知らない人多いと思う。そんなことないですよ。そんなにさ、そんなに。なんか人気ない方だから。いやいや、じゃあ言っときましょう。じゃあもうみんなソエジマックスさんのチャンネル見てくださいよ。ガンアクションとかすごいですからね、あと、いろいろ短編の映画いっぱい撮ってるんで、はい、まあね、みんなでもね、あんま興味ない。いやそんなことないです。そんなことないよ。なんですか。なんでそんななんか卑屈な方に。はい、そうじゃね。いやもうだってスカッシュさんの人気すごいですからね。ゼロですよ。本当にもうゼロですよ。すごい人気ですよ、はいね、いえいえいえ。今回はですね、スカッシュさんにちょっとしたお話をいただきまして、はいはい、全身全霊を持ってですね、はい、やらせていただこうと思っておりますので、もう本当にね、こいつらをコテンパンにしてあげたい。コテンパンにしてあげたいと思ってますんでね、はい、よろしくお願いします。じゃあ、ソエジマックスさんは今日舞台がね、はい、千秋楽が今日あるので、そうです。よかったらみんな見に来てください、はい、うん、プラネット K でしたっけ。プラネット K です、はい、吉祥寺プラネット K でやっております、はい、それじゃあまたね。またね。